やあ、こんにちは、こんばんは、ヨッスイです。今回はジオメトリーノードのシミュレーションを使って気泡を作成する方法をご紹介します。またその気泡をもとにダイナミックペイントで波紋も作成します。それでは始めましょう。まずはボックスを削除して平面を追加します。ジオメトリーノードを追加して新規を押してノードを作成していきます。ジオメトリーノードタブを選択してノードを追加していきます。ポイント、面にポイント配置からノードを追加します。これで平面にランダムでポイントが追加されます。このポイントをシミュレーションに使用します。シミュレーション、シミュレーションゾーンからノードを追加します。他のノードと違って2つのノードができます。この2つのノードの間でシミュレーションが計算されます。各ノードをつなげていきます。次にジオメトリ、書き込み、位置設定からノードを追加します。このノードでジオメトリに対して位置を変化させる処理をします。位置を変化させるのに速度を指定する必要があるのでベロシティの項目を追加します。シミュレーションノードを選択してサイドバーにあるノードタブを選んでプラスを押して項目を追加します。ソケットタイプをベクトルにして名前を変更します。そして位置設定ノードのオフセットとアウトプットのシミュレーションノードの速度につなげます。アウトプットの速度につなげていないと次のフレームで処理する際に速度がゼロになってしまうので動かなくなってしまいます。インプット側の速度に値を入れてみます。上方向に動かしたいので Z 値を入れてみます。これでポイントが上に移動しました。ただ今の状態だと最初のポイントが上に移動するだけになります。なのでフレームごとにポイントが発生するように調整します。ジオメトリ、ジオメトリ統合からノードを追加します。インプットからと面にポイント設定からの2つをつなげて統合します。これでフレームごとに面にポイント配置のポイントが読み込まれます。再生してみると同じところからマイフレームポイントが発生しています。ランダムにするために面にポイント配置ノードのシードを調整します。入力、シーン、シーンタイムからノードを追加してフレームからシードにつなげます。これでマイフレームランダムにポイントが発生して上に移動するようになります。次に上昇する速度を各ポイントでランダムになるようにします。ユーティリティ、ランダム値からノードを追加します。値を速度につなげてみます。そうすると斜めに移動するようになります。速度は XYZ の3項目あるのでそのままつなげると全てに値が入力されます。なのでそれを防ぐために XYZ 合成ノードで特定の項目だけにランダム値を入力できるようにします。ユーティリティ、ベクトル、XYZ 合成からノードを追加します。ランダム値から XYZ 合成ノードの Z につなげて速度につなげます。このままだと挙動がおかしくなります。これはランダム値をジオメトリに保存する必要があるためです。属性、属性キャプチャからノードを追加して各ノードをつなげます。面にポイント配置ノードからつなげているリンクは属性キャプチャノードからつなげ直します。あとはシミュレーション内でランダム値を加算してやれば OK です。
ユーティリティ、ベクトル、ベクトル演算からノードを追加して各ノードをつなげます。これでランダムに上昇するようになります。速度が少し速いのでランダム値を調整します。ポイントの量が多いので面にポイント配置の密度で調整します。ポイントの動きは大体できたので、ポイントにインスタンスを作成します。インスタンス、ポイントにインスタンスを作成から、ノードを追加します。メッシュ、プリミティブ、アイコスフィアからノードを追加して、メッシュとインスタンスをつなげて、半径と細分化の項目を調整します。次に、上昇速度によって大きさが変わるように調整します。そのためにシミュレーションのアウトプットの速度の Z 値を利用するので、一度 XYZ に分離して Z 値のみを XYZ に合成します。ユーティリティ、ベクトル、XYZ 分離からと、ユーティリティ、ベクトル、XYZ 合成からノードを追加します。速度から XYZ 分離ノードのベクトルにつなげて、 Z から XYZ 合成の XYZ につなげます。小さくて見にくいですが、これで速度が速いものほど大きくなるようになります。大きさを調整できるようにユーティリティ、数式、範囲マッピングからノードを追加します。ランダム値の範囲から任意の範囲に変更することでインスタンスのサイズを調整します。ランダム値と同じ値を使用するので、入力、定数、値からノードを追加します。最大と最小の2項目あるので、ノードを複製してつなげます。最小への項目が速度が一番遅い時の大きさで、最大への項目が速度が一番速い時の大きさとなります。次に球状の気泡を楕円になるように調整します。この辺は気泡のことを調べていると、まん丸な気泡というのはあまりないことに気がつくと思います。粘度が高い液体の中だと縦長になったりもするみたいですが、今回は水っぽいものを想定して作っていきます。ユーティリティ、数式、数式からノードを追加して Z 値とつなげます。乗算に切り替えて値を調整します。今のままだと全ての気泡が潰れてしまっているので、大きいものだけ潰れた感じになるように調整していきます。この調整は先ほど追加した範囲マッピングのノードを複製して行います。この時コントロールシフト D で複製すると、入力ノードがつながったまま複製できます。複製したら結果から乗算ノードの値へつなげて値を調整します。次に水の中をゆらゆら動いているように形状を変化させる調整をします。そのためまずはインスタンスを実体化させる必要があるので、インスタンス、インスタンス実体化からノードを追加します。ジオメトリ、書き込み、位置設定からノードを追加します。次にノイズテクスチャーを利用して形状を歪ませていきます。テクスチャー、ノイズテクスチャーからと
ユーティリティ、ベクトル、ベクトル演算からノードを追加します。ベクトル演算ノードは複製してスケールにして、もう片方を加算にします。各ノードをつなげて値を調整します。これでゆらゆらと上がっていく気泡ができます。メッシュ、書き込み、スムーズシェード設定からノードを追加してスムーズをかけます。マテリアル、マテリアル設定からノードを追加してマテリアルを設定します。あとはシミュレーションをベイクできるようにジオメトリ、処理、ベイクからノードを追加します。アニメに切り替えてベイクを押せばシミュレーションがベイクされます。今のままだと気泡はずっと上まで上がり続けるので、途中で消えるようにします。いろいろ方法はあると思いますが、今回は平面を用意して気泡がそこまで来たら消えるようにします。平面を追加して大きさや位置を調整します。そしてそれを別のコレクションにしておきます。入力、シーン、コレクション情報からノードを追加してコレクションを選択します。インスタンス、インスタンス実体化からノードを追加します。ジオメトリ、サンプル、レイキャストからノードを追加します。ジオメトリ、処理、ジオメトリ削除からノードを追加してシミュレーション内でつなげます。レイキャストノードのヒットフラグからジオメトリ削除の選択につなげます。これで平面に当たったポイントが削除されるようになります。次に水面に当たる平面を作成して大きさと位置を調整します。平面を選択して物理演算プロパティからダイナミックペイントを選択します。タイプはキャンバスのままでキャンバスを追加します。サーフェイスタイプを波に変更します。次に気泡のオブジェを選んでダイナミックペイントを追加します。タイプをブラシに変更してブラシを追加します。再生しても何も変わりません。これは平面の分割数が足りないためです。なので平面を選択して細分化で分割数を増やします。これでも足りないのでサブディビジョンサーフェスモディファイアを追加します。ダイナミックペイントより上に持っていって分割数を増やします。これで気泡が水面に到達するとそこに波紋ができます。
サブディビジョンサーフェスモディファイアを追加して、できた波紋を滑らかにします。波のパラメーターを調整すれば波紋の動きも調整できます。とりあえず初期設定で進めます。大体の設定はできたので、シミュレーションをベイクしておきます。波紋も物理演算プロパティのキャッシュからベイクできるので、ベイクしておきます。マテリアルを設定します。必要な項目を調整して水のマテリアルを作成します。気泡の方にもマテリアルを設定します。ベイクノードの前にマテリアル設定があるので、再度ベイクします。これでマテリアルが反映されました。これを応用してレンダリングしたものがこちらになります。今回の動画は以上となります。皆さんの参考になればと思います。それではこの辺で、チャンネル登録よろしくお願いいたします。いいと思ったらグッドボタンもよろしくです。それではまた。チャンネル登録よろしくお願いします。